お疲れ様です。吉尾 BC です。今回カメラを詳しくない僕が1台新しいカメラを購入したので、そのお話をします。購入したカメラはこちらです。ソニーの RX100 の Mark 5です。見てください。このかっこいいボディ。ボコボコです。なぜこんなにボコボコなのかというとですね、メルカリで買いました。iPhone 11 Pro がある上でもう一台カメラをちょっと自撮り用というかお話用に欲しいなと思って探していたんですけれども、その時に予算が5万円以内っていうものを目指しまして、僕はこのカメラ自体が非常にまあ詳しくはないということで、 F 値とかオートフォーカスとかね、連写速度とかいろいろあるわけですけれども、例えばそれはどういうことだ、ベロシティの話かなとか、クオンタイズが効くのかなとか、それって16ステップシーケンサーのことですかみたいな、かなり困惑しながらですね、このカメラにたどり着いたわけです。まあこれ実質メルカリで3万円しない価格で買えたので、ちょっとねボコボコしてたりするんですよね。まあかなり使用感があるというか、コードがめっちゃ曲がってますし、ただ撮影自体は問題がない感じです。ファインダーが今はおとなしく収まってますが、これがエラーが起きるとパコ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 閉まらなくなります。ソニーで修理、一応買ってから修理を調べるっていう謎の状態になったんですけれども、なんか目安3万円って書いてあったので撃沈しました。勉強に、こいつを使い倒すことによって RX シリーズ、初めて僕はこの RX100 のシリーズをですね手に入れたので、いろいろと遊んでいきたいなと思っております。オートフォーカスのスピードといいんですか、細部までこう撮影して、後ろのミキサーがボケていると思いきや、ヒュンヒュンってことですかね。この辺が素晴らしいっていうのがやっぱりこのソニーのセンサーの実力らしいです。もともとはやっぱりこれも数年前定価の時は10万円とかの価格帯ということで、コンデジの中ではもちろんこう高級ですし、まあね、これが中古だから安いっていうだけで、そのものの、この商品そのもののクオリティというか、っていうのはもうめちゃくちゃ高いなと。マーク5は外でもですね、ちょっと試したんですけど、もういろんな YouTuber の方が言ってる通り、めちゃくちゃ風の音が入るんですよ。喋ってても風のブオーって音が多くて、海とかで撮影することがめちゃくちゃ多かったり、クラブの中とか、クラブじゃないにしても DJ バーの中とかで撮影したいなっていう自分の欲望があるんですけれども、外付けマイクをつけることもできないんですね。じゃあどうしようかなってことでですね、外部で音取っちゃってます。編集の時にファイナルカットプロで映像をガチャンと合わせちゃおうかなと、そんな風に思ってます。ソニーが Vlog カメラを新しくまた発表して、この RX100 シリーズのなんだかいいとこ取りみたいらしいんですよね。外部マイクが使えることであったり、オートフォーカスの速さだったり、こう自撮りの時に顔だけこう明るさが出るとか、だから商品レビューもめちゃくちゃできるみたいな、そんなような、まあ商品レビューこういうことですよね。こうやって、はい、こちらの GoPro は7ですがまだまだ戦えます、8も良かったですけど MAX も気になりますみたいな、なんかそんなようなことをやるときのフォーカスのスピードとか、いいとこ取りカメラみたいなので10万円も切った価格帯で出てきたと。で、それが出てきたことによって、この僕のマーク5、もう何年も前のなので、ある意味ちょっとこう中古市場にまた流れると。だから僕の RX100 に関しては、アクションカム級にいろんなところ撮ってやろうかなと。使い込んでみて、その先、自分でいろいろと勉強を重ねた上で、次のシリーズを購入するとか。今現在僕が持ってる撮影機材、主に YouTube で使うものなんですけど、先ほど言った通り iPhone の11 Pro です。そして隣が GoPro で、この GoPro は7です。 GoPro の4からずっとですね、なんだかんだこうナンバリングで買ってきまして、8も先日まで持っていたんですが、正直まあ8よりも僕は今までのこのフレームだったり防水の部分だったりとか、あとはまあ結局あのモジュラーを増やしていかなきゃいけないっていうところ、少しこうって思ってですね、まあ8持っていたんですが、そちらの方は市場にこう旅立っていただきまして、この7を使っております。でこちらがキスの9ですか、9を持っているんですが、これは実は奥さんのものでして、外に持ち出したりして壊してしまってもですね良くないし、やっぱりちょっと大きいのであまりちょっと
活躍はしていないと。そしてこれがまあ、いわゆるゴリラポット。これのここにバチンといろんなカメラをつけて、木とかにくくりつけたりするやつ。そしてこれめちゃくちゃよく使ってるんですけど、DJI のジンバルですね。で、なんか1万5000円ぐらいで買えて、iPhone を片手で持ったり、こうやって撮影した時に、こう、わかりますか、この。iPhone 自体が全然ブレないんですよね。ここのスイッチでですね、傾きをこう変えたりすることもできるということで、こいつはめちゃくちゃ重宝していますし、折りたたむとこんぐらいちっちゃくなるんですね。これどのぐらいちっちゃいかっていうとですね、ボルカシリーズとあんま変わんないぐらいちっちゃくなるんですね。そうやってみるとかなりね、ちっちゃいっていうのがわかるかなと。海あったでしょ？近所の漁港、しかもすげえ穴場的な、こういう公園というか空き地というか、こんなようなところに来てみてます。現在 iPhone です。他にも GoPro と RX100M5 を持ってきてるので、ちょっといろいろと比較してみたいなと思っております。海だね。iPhone11 の自撮りです。逆光とか海とかどうだろう。iPhone のカメラで、これが普通のやつ、これが広角です。ND フィルターをオンにしてます。海だよ、海。ちょっと海見に来たんだよ、ヤマト。うん。転ぶなよ。うん。ヤマ、こっちおいで。なにこれ、なにこれ。パパ、行ってみよ。うん。一個ずつ、一個ずつ。いっぱいがいい。いっぱいじゃ、いっぱいっていいよ。もうないじゃん。早いわ。早いな。6月の晴れ渡った日の海はめちゃくちゃ気持ちがいいです。最高。夕暮れの比較をしています。まあちょっと海の方とかはね、またゆっくり撮りたいと思うんですけど、今日は比較動画ということでいろいろ撮ってみました。お疲れ様でした。またよろしくお願いします。